ところ、このところが綺麗に紐が整った状態、なんかここからぐるっと返してきてるんですけど、この下線の方がこう上に来てるっていう状態、こういうところがしっかり締まってて、はい、そしてここがくしゃくしゃってなってるようなシワがねいっちゃってるんですけど、こういう感じで綺麗な部分も見せながら、ここだと目立つと思うんです。ちょっと袴のやり方をやります。どちらか非対称になるように、どっちかの面でやるのがおすすめです。そして、下紐がもう後ろで巻かれてる状態で、ここは下に通しています。この状態でこういう風にこっち側のこっちから持ってきた方が短いんですけど、こっち長いバージョンです。でちょっと、なんか人とは違うのをしたいお嬢さんが、いると思うんですけど、そういう方におすすめです。手でここを押さえまして、でここにね少しクリップで留めとくとやりやすくなると思います。だいたい、おおよそちょっと帯からはみ出るような、サイズで、だいたいこの幅は12センチくらいがいいと思います。ここで1回クリップ留めまして、そしてここでまた親指で押さえるんですね。その後こう二重に返して斜めに上げます。でここもクリップで一緒に留めておくとやりやすいと思います。でこちらから持ってきた紐をこのように斜めにずらして、ここで斜めに入れ上げます。この時にこの締まり感が、ここがもう唯一締まるところなので、しっかり締めてからここをぐるぐる返していきます。下から上に。ここで侍失敗しちゃったんですけど、三重に巻くとやっぱりね分厚くなったりしますので、このところを一回戻して二重に巻いた後、この後ろの紐までぐっと持っていって、そこで2周巻きつけました。そうすること、今ちょっと動画見ながらなので、ちょっとシワとかやってるんですけど、この2周に巻いて余ったやつは奥にして中でぐるっと2回巻く方が、リボンが、すっきりするなーっていうので、この部分カットさせてもらいました。ここの横のところが綺麗かったら、このリボンちゃんが可愛いと思うんですよ。だからやってみてくださいね。こういう風に成人式や卒業式などで役立つ情報を お送りしています。よかったらチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。